さあ始まりました、藤原しおりさんと行くラチッタでラブラリ旅 in ミモザフェスタ2021。今日はね、施設の代表アレックス社長と一緒にご案内させていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。いや、チッタに来るの初めてなんで、ね、初めてこうやってなんだエスコートしてもらえると2人、ね、ありがたいです。はい、あの、はい、なんかホッとするこの男2人に挟まれる、懐かしい感じ、懐かしい感じがありますね。はい、久しぶりな感じです。これ見てください、これすごい咲いてますね、だいぶ。これもうちの施設の中で一番元気な、一番元気なミモザ。あ、この元気、うん、日当たりがいいんだろうな。もこもこのこれ一番いい状態、ちょっと甘い香りするんで、よかったらちょっとマスク外していい香りすると思うんですよね。あ、本当だな。ミモザ香ったことなかった、今まで。そのこういう木で生えてるのも見たことなかったんで。初めてですか？初めて、嬉しい。今年はちょっとこんな風にミモザを施設中にテラスにいろんなところに増やして、皆さんにちょっとあのゆったりオープンエアで楽しんでもらいたいなっていう企画なんですよ。はい、でこういった風にちょっと、これはイタリアのチョコレートブランドフェレロロッシェさんというんですけど、ミモザのリースの装飾をチョコレートで。本当だ、チョコレート。よく見たら入ってる入ってる。はい、あのこれからちょっとテラス、ミモザテラスというテラスをご案内しますんで、よかったらこちら。あ、楽しみです。行きましょう。至る所にこういったチッターさんの植栽ミモザがあるんですが、はい、壁画を作ったんですよね、確か。何年前？3年長いだよね。今しゃべって壁画、壁画、はい、サイアンさんってもともと染め物のアーティストの方がいて、はい、それすごく僕気に入ったので、はあはあ、こちらを描いていただいたんですよね。あ、これだ。羽がね、コツがあるんですよね、撮るのに、はい、これあの壁にくっついちゃうと、はい、あの位置が高いので、はい、多分ね、この辺にね立つとこうちょうど羽が生える感じ。あ、距離感が。そう、あ、なんか背高いなと思ってたんですよ。そうなんですよ、届かないなと思ってたんですけど、前でなるほどね。これ足跡そこにある。あ、ここか。あ、これだ。あ、ここに立つと羽が生えてる。でこれちょっと今塗装直しで、リアルですけどね。これ今月いっぱいだから。今月いっぱい、3月6日と7日の時点ではなくなってるはず。わかりました。いいですね、はい、ぜひここフォトスポットなんで皆さん。で下から撮るの、そうすると下から撮るといい感じ、ちょうど。そうなんだ、はい、ミモザの仕掛けいっぱいのラチタデラですけど、大きいです。このストリート、はい、選手と行ってみますか。はい、行きましょう。そうだけど、変な感じが、はい、あ、これは、ね、あのアリアッチっていう、アリアッチ、うちのカフェ、カフェテラスを今回ミモザテラスとして。あ、かわいい。ミモザの鉢を増やし、はい、このイエローのカバーをつけて、ここテラス楽しんでもらおう。めちゃめちゃ明るい。この黄色もこのミモザ仕様で。そうなんです、今だけ限定で。限定で、気持ちいいですよね、うん、全部が見えて気持ちいい。今日もすごい晴れてて、もうこれだけであったかいもんな。あったかいですね今日、うん、ぜひ。いいわ。なんか今ね、なかなかこの時期ご時世店内でね、ぎゅうぎゅうになれないから、こうやって外でってなるとありがたいかも。か、暖房も完備してるんで。あ、本当だ。このストーブも3月7日まである、ありますので、うん、はい、多分ね、多分ね、多分ね、あります、あります、はい。でそう、各店舗さんがいろいろな工夫を凝らしてくださっていて、黄色い椅子に揃えてくださってる、こちらの。本当だ、黄色いわ。あのチーズのお店だったりとか、チーズのお店、はい、あちらに行くとまたイタリアン、イルパッチョコーネさんとかキャンプさんというカフェがあるんですが、今回初めてカッティングシートで、はい、このカンガルイというマスクのアーティストさんとコラボしたミモザフェスタのテラスを作ったんですよ。かわいいわ、かわいい。これかわいいですよね、うん、かわいい。明るくなった。明るくなった。僕も初めて見た。明るい。いや、黄色ってすごい元気になるわ。元気になりますね。元気になる。なんかやっぱりね、鬱憤としてるものをなんかこう晴らすパワーがあるね、はい、でここにロゴがあるので、この辺にみんなで座ってお茶するとめちゃめちゃ映えるっていう、こういうテラスを作ってみました。いいと思います。どうですか社長、初めて見た、うん、素敵素敵、うん、素敵。え、これ貼ってる、はい、カッティングが貼ってるんですね。オリジナルのデザインをプリントして貼りました。あ、かわいい、
ストーブもね完備してるんだよ。ストーブ、はい、ストーブ完備してます。オリーブの木があって、もここの木がね綺麗なんですよ。ちょっと本当なんか春来てますね。そうなんです、春を感じられる、春の訪れを告げるって言われてるんですよ、イタリアでね。ミモザの花は日本でいう桜のような存在なんですけど、なるほど、ミモザ見ると春が来たなってなるんですね。2週連続で花見できんじゃない、しつこいようだけどミモザとの桜ね。そうそう、桜桜って感じで、うん、はい。じゃあ、小道というかこの施設とっても面白い形してまして、そちらの方にもご案内させていただきたいと思います。はい、楽しみです。はい、なんと初めて来たということなんですけど、はい、チッタには12個のスクリーンと、はい、ライブサウンドのある映画館があるんですね。はい、チネチッタというシネコンで、結構そのマニアの間では有名な映画館です。音にこだわっている、ライブザウンドという、ライブザウンド、はい、ドイツ製のスピーカーと、あとサラウンドシステムと、うちはクラブチッタというライブハウスやってますので、そこの、プロの音響の人たちがちょっとこだわって音をちょっと最適化させたような。ああ、じゃあほんまに音にこだわってますね、かなり。はい、あ、なんかなんかミュージカル映画とかは、うんうん、じゃあここで見たらいい。あ、いいと思う、もう、うん、いいと思う。めちゃめちゃすごいですね、映画好きですもんね。映画好き、私は映画館に行くのはやっぱり音大事にしてるんですよ。ああ、うちじゃぴったりですよ。来たことない、来たことないんで、知らなかった、すいません。あまりちょ招待したいです。本当でもそう、だから音のいいって聞けてちょっと私嬉しかった。あ、よかった、はい、うん、ここ来ますわ。あ、ぜひ、ありがとうございます、はい、ちょっとじゃあ後で上も通れるんで、はい、先にこちらの小道をご案内していきたいなと思うんですけども、はい、確かジョン・ジャーディさんですよね。そうですね、六本木ヒルズ設計された建築家の方が作った施設で、かなり複雑な、こう小道とか、なんかこう迷子にさせるのがちょっとコンセプトのような。あ、そうなんだ。ちょっとあれ、ここどこだっけみたいな、うん、でもまあここ通ると、あ、なるほど、ここに出るのねっていうような設計ね、うん、でも確かに、なんだろう、なんかその遊園地とかの一角な感じがある、うんうん、なんか単なるそのショッピングモールっていうよりは、はい、ちょっとここで写真撮るとかなる感じ、ね、場所。これももうツタが経年で、うん、かわいい感じ。ショッピングモールに来た感は出ない、なんか写真だな写真になりそうだな。なんかモールよりもなんか一個のちっちゃい街にしたかった、うんうん、だからイタリアも、ウンブリア地方とかの、うん、都市とか行くと、やっぱりこう上にこうくねっていって、あの上の方にはなんか教会と広場があってっていうようなことを表現したかった。へー、かわいいな。ちょっとヨーロッパ感出てる、うん、結構続くんですね、この小道がぐるっと、その戸黒2階回るような感じで。2階もで教会までつながってるって。 あそこにつながるんだ。 なんだこれ、ぐるーっとまた行くんですよ。そうなんだ、すごいな、迷うかもこれは確かにちょっと屋根の下に入っていく感じですね、うん、こういうサインとかもいちいち可愛いですよね。いちいち ね、いちいち、あ、看板ね、いちいちこうやって作ってくれって言ってるから、割高になっちゃうからみんな嫌がるのって。なんこだわってんだ全部。デザートさんはあれが作んなきゃいけないから。そう。そうか、なるほどね。なるほどね。ここウェディングのサロンで。はいはい、あのチョコレートの。そうですね、さっきのフェレロさんのチョコレートでブーケが作られて、うん。あ、ウェディングもミモザ仕様。ミモザ仕様なんです。そうなんですよ。気づいていただいて。で、さっきの映画館の入り口に続いていく感じ。そっか、もういつの間にか上に上がってんだ。気づけばあの映画館の、そうそうそう、この辺僕好きなんですよ、なんか小道、小窓があって、うんうんうん、なんか、あ、本当だ、はい、あれね、はい、しくるさん、イタリアどこに行ったことあるんですか。ローマ、フィレンツェ、ミラノのメインどころに行きました。メインどころ、はい、でもなんかちょっとそれで言うとフィレンツェとかの、ね、なんだろう、小道の感じ に、はい、なんかイメージ似てるかも。似てるかも。
とか言ってフィレンツェじゃなかった。いやいや、トスカーナだから。トスカーナ地方だから。トスカーナ地方ですよね。はい、確かに元があるんですよね。確かチッタっていう、なんかチッタデッラ。チッタデッラっていう町もあるし。うん、そうですね。あのなんだけど モデルはサンジミニアーノって言ってるし、ちょっと諸説あって、諸説、これも諸説ある諸説ある、ね、そっかそっか、はい、あ、アミーチ、アミーチ、これは友達って意味です。なるほど、イタリア語を勉強しているんですが、さすが、はい、さすが、アミーチは友達です。今日はね、ここで未来里奈さんが作ったコラボレーションフード、ビーガン風パスタを食べます。ここですか。ここです。アミーチで食べられるんですね。アミーチで食べれるんです、楽しみ。 あそこに感じました。きれい、アミーチが。今日はこちらのミモザフェアスペシャルメニューをご用意させていただきました。わあ、これほんと嬉しいかも。嬉しい、はい、イエローなんだ。イエローです。はい、じゃあご紹介をさせてもらうと、はい、今回のエシカルブランディングとエシカルコーディネーターを務めたエヴァンズ愛沙さんです、はい。よろしくお願いします。エヴァンズです。はい、今回あれなんですよね。未来里奈さんとコラボレーションしたメニュー、ビーガンメニューを考えてくださったんですね。はい、あのモデルでライフスタイルクリエイターの未来里奈さんが考案してくださったこちらのビーガンジェノベーゼパスタを今日はお召し上がりいただきます。すごい綺麗。じゃあミモザテラスでせっかくランチなんでしましょうか。いやー、はい、嬉しい。じゃあテラスで、こちらの席どうぞ。はい、失礼します。さて、じゃあミモザフェアのランチみんなでいただく前に、せっかくなんでこのミモザというカクテルで乾杯したいと思います。はい、はい、ではまたイタリア語でチンチン、チンチン、チンチン。いただきます。あ、美味しいな。はい、で今回ミモザフェスタではサルバトーレさんからこの卵をそぼろ状にすると、これミモザに見えるんですけど、ミモザサラダというメニューですね。それからこちらがイルパッチョコーネさんから、イタリアの伝統的なケーキ、ミモザのケーキ、トルタディミモザを作っていただきました。これなかなか都内のイタリアンとかでも食べれない、いい、出てないんですよね。いい、ティラミスとかはねよくあるんですけど、このトルタリミモザ、そしてこちらですね、未来里奈さんとコラボレーションしたビーガンのパスタ、エリブルフラワーを乗せて森をイメージしたフォレストというパスタを用意していただきました。こちらを皆さんで、食べていきたいと思います。いただきます。いただきます。はい、いただきますってなんて言うんですか、イタリア語で。ボナペティト。ボナペティト。これはボナペティト。これはそのままでいいのかな。どうぞどうぞ食べてください。花も食べていいの。花食べれます。エディブルフラワー、食べられるお花です。はい、花も食べられるんだ。食べられる。お花畑をイメージして作っていただいて、普通あのジェノベーゼって粉チーズが入ってるんですけど、うん、その代わりにニュートリショナルイーストっていう、うん、あの特別な素材を入れることで、うん、チーズ感が出るんですよね。でもチーズ感あります。はい。おいしい。そう、見た目が華やかなだけじゃなくて、うん、栄養バランスもとても考えられていて、女性に嬉しいあの栄養の、例えばこの松の実だったりとか、うん、あとはアーモンドのようなナッツを使って作られています。ちょっと歯ごたえも感じられてバランスがいいです。本当、このナッツがあることで全然なんか、うん、普通のジェノベーゼとは違うかも。うん、香ばしい。おいしい。ね、松の実までは入ってるんだよね。普通のジェノベーゼで、ナッツまではね、うんうん、あ、そうなんだ、入ってないでしょ、うん、なんかこのアーモンドとか、うん、そう、めんどくさいんだよね、ジェノベーゼ作るの、うん、なかなか作らないかも、ほんとね、めんどくさいバジルを大量に買ってきて、うん、でミキサーにオリーブオイルだとか、さっきの松の実とか、うん、粉チーズとか入れて、まあ作るんだけど、うん、あとニンニクとかも、うん、ミキサー洗うのってめんどくさい。だから皆さんはぜひそういうめんどくさいなって思われる方はこちらで食べてみてください。めんどくさいんで、うん、あとこのケーキ、まだちょっと食後かもしれないですけど、はい、ちょっと一口食べてみてください。ちょっとかわいいよな、これなかなか食べれないんで、シンプルすぎて、もうシンプルすぎて何です、あのなんかペペロンチーノレストランであんまり出さないみたいな感じなんじゃないかなって、伝統的な。じゃあいただきます。
あ、ふわふわだ。美味しい。あ、上手だわ。上手だわ。このミモザの部分、うん、ミモザの部分って言ってるけど、このふわふわの部分がなんか面白い食感。さすが。爽やかな酸味。うん、ね、なんか本当ミモザを食べたらこんな食感がする、ね。ふわふわしてる。レモンのレモンこうアクセントが効いてていいですね。スポンジがめちゃくちゃいいですね。サクサクってしてて軽い軽い、うんうん、シフォンよりは密度があるけど、これ危ないな、いっぱい食べちゃうな、軽すぎしっとりしてるよ、うん、上のこのブロックのそのミモザの部分がちょっと食感がサクッとして可愛いですね、うん、あ、これはイルパッチョコーネさんで、ケーキどんどん食べちゃう、危ない危ない、確かにパスタがまだ美味しい。でそのミモザのサラダもすっごいドレッシングも美味しくて、うん、ね、はい、これが今度はミモザの部分ですね、卵が。しおりさんも料理今こんなの作ったりするんですか。いや今ね、こだわってるの本当に、 お皿選びからのよ、わかる。もう今ってやっぱ暮らしを楽しむことにフォーカスするしかないって言ったらなんかすごい悲観的だけど、うん、じゃなくてお皿からこだわったらこんなに楽しいんだって気づいちゃって、うん、今は本当にこういう盛り付けもめっちゃ勉強になってる、うん、前までは多分普通に気にせず食べてたけど、あ、こうやって散らすととかいいですよね、うん、お家でちょっと、そう、めっちゃ勉強になる。このように満開のミモザをお花見しながら外で気持ちよく食べられる環境や、ミモザのフェアのメニューたくさんありますし、これからまだオンラインのコンテンツもあるんですよね。はい、そうですね、土日にはまだまだオンライン配信のコンテンツが続きますので、もちろん6日、うん、7日もこの現地に楽しんでいただければと思うんですけど、このようなミモザフェアもですね期間中ずっと行っているので、そちらも楽しんでいただければと思います。はい、ちなみに塩さん今回初めて、チッターにお越しいただいたと思うんですけども、この雰囲気とかお料理とか全体的にどうでした。まあ、今すごくお出かけする、遠くにお出かけするっていうことはできないし、海外に行くなんてもちろんできないけど、うん、なんかこう日本のいつもだったら行けてなかったところ、うん、私はここに初めて来れましたけど、うん、それもなんだろう、近くにもこんななんか海外を味わえるようなとこがあるんだなって気づけたのは本当に楽しかったですし、うんうん、ミモザっていうお花で日本にいるとなかなかそんなめちゃめちゃ出会えるお花じゃないけど、ここはすごくミモザに出会える場所だから、すごいリフレッシュになった、元気をもらいました。明るいイエローいいってさっきからずっとおっしゃってくださってましたもんね、楽しかったです、ありがとうございました。じゃあアレックス社長、最後にちょっと締めというか、あの3月6、7の本番に向けてメッセージ一言。そうですね、オンラインに関してはいろんな複雑な思いがあって僕はやっぱりリアルの場で皆さんが、まあ、暖かい日差しの中で楽しんでる様子をちょっと陰から僕はあの眺めてたいなっていうのがあるんでぜひ6日と7日、まあ、お昼からやってますので気が向いたらあのちょっと覗いてみてください。はい、はい、ありがとうございます。3月6日7日土日ぜひですね、もし機会ありましたらまたみんなでここで楽しんでいただけたらと思います。本日はありがとうございます。